こんにちは。チベットディスウィークではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法はラダックでの滞在を終えデリに到着されました。中国の弾圧強化によりチベットの強労層が自ら命を絶ちました。中国当局はダライラマ法を称える歌を歌ったとしてチベット人歌手を拘束しました。チベット舞台芸術団が創立66周年を祝いました。ベマシン主席大臣はヒマチャルプラディ州の公式訪問を継続しています。チベット亡命議会議長はチベット子ども村チョンドラ校での学校対抗問答大会の閉会式に出席しました。昨日、ダライラマ法は1ヶ月半にわたるラダックでの滞在を終え、デリに到着されました。空港ではダライラマ法デリ事務所のジメジュニ代表が法を出迎えました。ラダックを出発する前、法はラダック連邦恐喝寮、ラダック自治給料開発評議会、ラダック仏教協会、ラダック総員協会によって法のために主催された2つの給食会に出席されました。これらの会合で法はチベット人が心に抱く強い一体感について語られ、チベット各地を訪れた経験を振り返り、地域ごとに異なる方言があるものの、同じ宗教、文化、言語を実践していることでチベット人としての絆が育まれていると述べられました。また、ラダックの人々が仏教伝統を学び、実践しようとする熱意に喜びを表明されました。さらに法は暴力行為を日常化しつつある現代において平和と非暴力を実践することの重要性を強調されました。法は滞在中、ザンスカル地方とレイ地方を中心に法話を行い、寺院や仏教センターを祝福し、8回にわたる昼食会に出席されました。また、ラダ語を含むインド各地から訪れた人々、チベット人、外国人ら2万人以上の人々に対し、個人越権を強化されました。チェコ共和国のペトロ・パベル大統領も今回ダライラマ法と意見するためにラダ語を訪問しました。아니, 내, 양치, 샴디로 줘야, 쳐다 지금, 가서 다 내다로, 그래, 이거, 지금 제 세계가 그거, 시라, 사쳐버리셔. 근데 말에 기우사총,先週月曜日、安道地方のタンジーの52歳の長老層であるシェルサン・ギャソ氏が中国政府による宗教活動への厳しい制限を理由に、ソイ内で自ら命を絶ったと報じられています。情報筋によりますと、中国当局は18歳未満の僧侶全員をソイから追放し、7月6日のダライラマ法の90歳誕生日以降、規制と移動制限はさらに強化されているとのことです。僧侶に対する定期的な家宅捜索や強制的な政治的強化のための毎日の講習が義務付けられていると見られています。こうした悪質な弾圧行為はチベット本土に住むチベット人の生活を混乱させ、チベットにおける中国統治下での昇進抗議やチベット人の自殺の主な原因となっています。また中国当局は今年7月、アサンとして知られる著名な歌手、ツテン氏と共にダライラマ法を称える曲、平和の王子を歌ったとして、パルチュン氏を拘束しました。家族は何度も状況を確認しようとしましたが、パルチュン氏の所在や健康状態は依然として不明であり、妻と3歳の息子ら家族に深刻な懸念を引き起こしています。昨日、チベット舞台芸術団は創立66周年を記念し、イヤルキー共演大会を開催しました。中央チベット政権の指導部がペンバチン主席大臣を主賓として迎え、式典に花を添えました。イヤルキー祭りは2つのチームが競い合う伝統的なパフォーマンス競技で、今年はギャルチームが優勝しました。ペンバチン主席大臣は挨拶の中で、同学院への入学者数の減少に懸念を示し、職員や学生に対しチベット文化の振興に引き続き尽力するよう呼びかけました。
中央チベット政権のペンバチン主席大臣はヒマジャラプラディッシュ州での公式日程を遂行しており、今週ダラムサラにおいて複数の教育機関、総員、文化施設、現地チベット人市場、地域事務所及びチベット人居住区の事務所を訪問しました。先週には公式訪問の一環として、クルマナリ、レワサル、パンドのチベット人居住区を訪れました。これらの集会で主席大臣は第16期内閣の主要な取り組みの一つであるコンパクトコミュニティの復活を強調しました。これはチベット人が言語、文化的遺産を守りつつ、中央チベット政権の行政負担を軽減する試みです。また学生に対してはチベット工芸の世界的意義について引き続き講義し、高齢世代のチベット人には当時の困難な状況の中で次世代のチベット人を育ててくれたことに感謝を表しました。기한수 그깔에 잡는 아주 소토와다 난 아주 갱케데야로 아주 미라사바드 소고로와 지지지 선발 기한수 변해수 윤들 롭종시라 요 말에 전당시라 요 말에 이네 여름시를 화산 넘다 대바이거로와 이들 선발 근주 미러기 아주 미라 소토와래 투지 체신이 쉬고요 갱갱고 선발해야 돼 쉬어되기요 아니 남바솔에 투지 チベット亡命議会のケンボスナムテンベ議長は、チベット子ども村チョンダラ校で開催された学校対抗の問答大会の閉会式に主賓として出席しました。この問答大会は中央チベット政権文部省の主催で行われ、26のチベット系学校から学生が参加しました。式典で挨拶においてスナムテンベル議長は、仏教における問答の起源と歴史的意義について述べ、ダライラマ法が学校教育において問答を他の科目を学ぶための手法として取り入れる努力をされてきたことを強調しました。慈悲の年を祝う一環として、ベルギーの地域御殿実行委員会と中道アプローチのための世界チベット人運動は、アントワープでダライラマ法の4つの主要な制約に関する講演会とダライラマ法14世の著書 Wise for the Wiseless のチベット5番の出版記念イベントを開催しました。このイベントではチベット文献図書館の館長であるゲシ・ラドル氏が主賓として出席しました。ドイツ・フランクフルトでは、ゴトゥン委員会がチベットハウスドイツと協力し、ジュネーブのチベット代表部などの共催により、市内初となるチベットフェスティバルを開催しました。2日間にわたるこの祝祭では、文化講演、講演セッション、展示会など多彩な催しが行われました。スイスのアルガルでは、スイス・リヒテンシュタインチベット人コミュニティがダライラマ法の障害、教え、そして普及の遺産を映し出す写真展を開催しました。インド国内ではハーバットプールのコトゥン委員会がインドの第79回独立記念日とダライラマ法14世の90歳誕生日を合同で祝賀しました。また、ポンラチュソムのチベット人居住区では特別な祈願法要が執り行われました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。